のささやきの朗読や小中学校の頃は田舎者で世間知らずで、特に仲の良かった A と B と3人で毎日バカやって荒れた生活をしてたんだわ。俺と A は家族にもまるっきり見放されていたんだが、 B のお母さんだけは必ず構ってくれていた。まああくまで厳しい態度でだけど、なんだかんだ言って B のためにいろいろと動いてくれていた。その B の母子が中3のある時、かなりきつい喧嘩になった。内容は言わなかったが、精神的にお母さんを痛めつけたらしい。お母さんをズタボロに傷つけていたら、親父が帰ってきた。一目で状況を察した親父は B を無視して黙ったまんまお母さんに近づいていった。服とか髪とかボロボロな上に、死んだ魚みたいな目で床を呆然と見つめているお母さんを見て、親父は B に話した。お前、ここまで人を踏みにじれるような人間になっちまったんだな。母さんがどれだけお前を思っているか、なんでわからないんだ。親父は B を見ず、お母さんを抱きしめながら話していたそうだ。うるせえよ。B は全く話を聞く気がなかった。だが親父は何ら反応する様子もなく、淡々と話を続けたらしい。お前、自分には怖いもんなんかなんもないと、そう思っているのか。ああ、ねえな。あるなら見せてもらいてえもんだ。親父は少し黙った後、話した。お前は俺の息子だ。母さんがお前をどれだけ心配しているかもよくわかっている。だがな、お前が母さんに対してこうやって踏みにじることしかできねえなら、俺にも考えがある。これは父としてではなく、一人の人間、他人として話す。先にはっきりと言っておくが、俺がこれを話すのは、お前が死んでも構わんと覚悟した証拠だ。それでいいなら聞け。その言葉に何か凄まじい気迫みたいなものを感じたらしいが、いいから話してみろ、と煽った。森の中で立ち入り禁止になっている場所を知っているよな。あそこに入って奥へ進んでみろ。あとは行けばわかる。そこで今みたいに暴れてみろよ。できるもんならな。親父が言う森っていうのは、俺たちが住んでいるところに小規模の山があって、その麓にある場所、樹海みたいなもんかな。山自体は普通に入れるし、森全体も普通なんだが、
中に入っていくと、途中で立ち入り禁止になっている区域がある。言ってみれば、四角の中に小さい円を描いて、その円の中には入るな。ってのと同じで、極めて部分的。2メートル近い高さの柵で覆われ、柵には太い網と有刺鉄線、柵全体には連なった白い紙が絡まっていて、大小いろんな鈴が無数についている。変に部分的なせいで、柵自体の並びもいびつだし、とにかく尋常じゃないの一言に尽きる。あと、特定の日に巫女さんが入り口に数人集まっているのをたまに見かけるんだが、その日は付近一帯が立ち入り禁止になるため、何をしているのかは謎だった。いろんな噂が飛び交ってはいたが、カルト教団の洗脳施設があるってのが一番広まっていた噂。そもそもその時点で行くのが面倒だから、その奥まで行ったって話はほとんどなかったな。親父は B の返事を待たずにお母さんを連れて2階に上がっていった。 B はそのまま家を出て、待ち合わせていた俺と A と合流。そこで俺たちも話を聞いた。お前の親父がそこまで言うなんて相当だな。噂じゃカルト教団のアジトだっけ。捕まって洗脳されちまえってことかな。怖いっちゃ怖いが、どうすんだ？行くのか？何ビビってんだよ。行くに決まってんだろ。どうせ親父のハったりだ。面白半分で俺と A もついていき、3人でそこへ向かうことになった。あれこれ道具を用意して、時間は夜中の1時過ぎぐらいだったかな。意気揚々と現場に到着し、持ってきた懐中電灯で前を照らしながら森へ入っていった。軽装でも進んでいけるような道だし、俺たちは直旅だったんで、問題の地点へは40分近くは歩かないといけない。ところが入って5分もしないうちにおかしなことになった。俺たちが入って歩き出したのとほぼ同じタイミングで、何か音が遠くから聞こえ始めた。夜の静けさがやたらとその音を強調させる。それに最初に気づいたのは B だった。おい、なんか聞こえねえか？ B の言葉で耳を澄ませてみると、確かに聞こえた。落ち葉を引きずるカサカサという音と、枝がパキッパキッと折れる音。それが遠くの方からかすかに聞こえてきている。遠くからかすかにというせいもあって、さほど恐怖は感じなかった。人って考える前に動物ぐらいいるだろう。そんな思いもあり、構わず進んでいった。動物だと考えてから気にしなくなったが、そのまま20分ぐらい進んできたところで、また B が何かに気づき、
俺と A の足を止めた。A、お前だけちょっと歩いてみてくれ。はあ？なんでだよ。いいから早く。A が不思議そうに一人で前へ歩き、またこっちへ戻ってくる。それを見て B は考え込むような表情になった。おい、何なんだよ。説明しろよ。俺たちがそう言うと、静かにしてよーく聞いててみ。と A にさせたように一人で前へ歩いていき、またこっちに戻ってきた。二度三度繰り返してようやく俺たちも気づいた。遠くからかすかに聞こえてきているこの音は俺たちの動きに合わせていた。俺たちが歩き出せばその音も歩き出し、俺たちが立ち止まると音も止まる。まるでこっちの様子が分かっているようだった。何かひんやりした空気を感じずにはいられなかった。周囲に俺たちが持つ以外の光はない。月は出ているが、木々に遮られ、ほとんど意味はなかった。懐中電灯をつけてんだから、こっちの位置がわかるのは不思議ではない。だが、一緒に歩いている俺たちでさえ、互いの姿を確認するのに目を凝らさないといけない暗さだ。そんな暗闇で光もなしに何をしている？なぜ俺たちと同じように動いてんだ？ふざけんなよ。誰か俺たちをつけてやがんのか。近づかれている気配はないよな。向こうはさっきからずっと同じくらいの位置だし。A が言うように森に入ってからここまでの20分ほど、俺たちとその音との距離は一向に変わっていなかった。近づいてくるわけでも遠ざかるわけでもない。終始同じ距離を保ったままだった。監視されてんのかな。そうだよな。そんな感じだよな。カルト教団とかならなんか変な装置とか持ってそうだしよ。音から察すると複数ではなく一人がずっと俺たちにくっついているような感じだった。しばらく足を止めて考え、下手に正体を探ろうとするのは危険と判断し、一応辺りを警戒しつつそのまま先へ進むことにした。それからずっと音につきまとわれながら進んでいたが、やっと柵が見えてくると音なんかどうでもよくなった。音以上にその柵の様子の方が意味不明だったからだ。三人とも見るのは初めてだったんだが、想像以上のものだった。同時にそれまでなかったある考えが頭によぎってしまった。普段は霊なんてバカにしている俺たちから見ても、その先にあるのが現実的なものでないことを示唆しているとしか思えない。それも
半端じゃなくやばいものが。まさかそういう意味で曰くつきの場所なのか。森へ入ってから初めて、今俺たちはやばい場所にいるんじゃないかと思い始めた。おい、これをぶち破って奥に行けってのか？誰がどう見ても普通じゃねえだろこれ。うっせえな。こんなんでビビってんじゃねえよ。柵の異常な様子にひるんでいた俺と A を怒鳴り、B は持ってきていた道具あれこれで柵をぶち壊し始めた。破壊音よりも鳴り響く無数の鈴の音がすごかった。しかしここまでとは想像をしていなかったため、持参した道具じゃ貧弱すぎた。というか不自然なほどに頑丈だったんだ。特殊な素材でも使ってんのかってぐらいびくともしなかった。結局よじ登るしかなかったんだが、網のおかげで登るのは割と簡単だった。だが柵を越えた途端、激しい違和感を覚えた。閉塞感というのかな。檻に閉じ込められたような息苦しさを感じた。A と B も同じだったみたいで、踏み出すのをためらっていたんだが、柵を越えてしまったからにはもう行くしかなかった。先へ進むべく歩き出してすぐ、三人とも気づいた。ずっとつきまとっていた音が柵を越えてからばったり聞こえなくなったことに。正直そんなもんももうどうでもいいとさえ思えるほど嫌な空気だったが、A が放った言葉でさらに嫌な空気が増した。もしかしてさ、そいつずっとここにいたんじゃねえか？この柵、こっから見える分だけでも出入り口みたいのはないしさ、それで近づけなかったんじゃ。んなわけねえだろ。俺たちが音の動きに気づいていた場所ですら、こっからじゃもう何も見えねえんだぞ。それなのに入った時点から俺たちの様子がわかるわけねえだろ。普通に考えれば B の言葉が正しかった。禁止区域と森の入り口はかなり離れている。時間にして40分ほどと書いたが、俺たちだってちんたら歩いていたわけじゃないし、距離にしたらそれなりの数字にはなる。だが現実のものじゃないかもという考えがよぎってしまったことで、 A の言葉を頭では否定できなかった。柵を見てから絶対やばいと感じ始めていた俺と A を尻目に、 B だけががぜん強気だった。例だかなんだか知らねえけどよ、お前の言う通りだとしたら、そいつはこの柵から出れねえってことだろ。そんなやつ大したことねえよ。そう言って奥へ進んでいった。柵を越えてから2、30分ほど歩き、うっすらと反対側の柵が見え始めたところで不思議なものを見つけた。特定の6本の木に
しめ縄が張られ、その6本の木を6本の縄でくくり、六角形の空間が作られていた。柵にかかっているのとは別の正式なものっぽい詩でもかけられていた。そしてその中央に賽銭箱みたいなのがポツンと置いてあった。それを目にした瞬間は3人とも言葉が出なかった。特に俺と A はマジでやばいことになってきたと焦ってさえいた。バカな俺たちでもしめ縄が通常どんな場で何のために用いられているものかなんとなくは知っている。そういう意味でもここを立ち入り禁止にしているのは間違いなく目の前のこの光景のためだ。俺たちはとうとう来るとこまで来てしまったわけだ。お前の親父が言っていたの、多分これのことだろ。暴れるとか無理。明らかにやばいだろう。だが B は強気な姿勢を崩さなかった。別に悪いもんとは限らねえだろ。とりあえずあの箱見てみようぜ。宝でも入ってっかもな。B は縄をくぐって六角形の中に入り、箱に近づいてった。俺と A は箱よりも B が何をしでかすかが不安だったが、とりあえず B に続いた。野ざらしで雨とかにやられたせいか、箱は錆だらけだった。上部は蓋になっていて、網目で中が見える。だが蓋の下にまた板が敷かれていて、結局見れない。さらに箱にはチョークか何かですごいのが書いてあった。多分家紋的な意味合いのものだと思うんだが、前後左右それぞれの面にいくつも紋章みたいなのが書き込まれてて、しかも全部違うやつ。ダブっているのは一個もなかった。俺と A は極力触らないようにし、構わず触る B にも乱暴にはしないよう注意をさせながら箱を調べてみた。どうやら地面にそこを直接固定してあるらしく、大して重さは感じないのに持ち上がらなかった。中身をどうやって見るのかと隅々までチェックをすると、後ろの面だけ外れるようになっているのに気がついた。お、ここだけ外れるぞ。中見れるぜ。B が箱の一面を取り外し、俺と A も B の後ろから中を覗き込んだ。箱の中には四隅にペットボトルのような形の壺が置かれていて、その中には何か液体が入っていた。箱の中央に先端が赤く塗られていた5センチぐらいの楊枝みたいなものが変な形で置かれていた。こんな形で6本。接する4箇所だけ赤く塗られている。なんだこれ、爪楊枝か。なあ、ペットボトルみてえな中になんか入ってるぜ。気持ち悪いな。ここまで来て
ペットボトルと爪楊枝かよ。意味わかんねえ。俺と A はペットボトルみたいな壺を少し触ってみたぐらいだったが、 B は手に取って匂いを嗅いだりしていた。元に戻すと、今度は爪楊枝を触ろうと手を伸ばした。ところが汗をかいていたのか、指先に一瞬くっつき、そのせいで離すときに形がずれてしまった。その瞬間、俺たちが来た方とは反対、六角形地点のさらに奥に、うっすらと見えている柵の方から、ものすごい勢いで鈴の音が鳴った。さすがに3人とも、うわっと声を上げてビビり、一斉に顔を見合わせた。誰だよ畜生、ふざけんなよ。 B はその方向へ走り出した。おバカ、そっち行くなって。おい B、 やべえって。慌てて後を追おうと身構えると、 B は突然立ち止まり、前方に懐中電灯を向けたまま動かなくなった。なんだよ、振りかよ。と俺と A がほっとして急いで近づいていくと、 B の体が小刻みに震え出した。なあ、どうした？言いながら無意識に照らされた先を見た。 B の懐中電灯は立ち並ぶ木々の中の一本、その根元あたりを照らしていた。その影から女の顔がこちらを覗いていた。ひょこっと顔半分だけを出して眩しがる様子もなく、俺たちを眺めていた。上下の歯をむき出しにするように、いっと口を開け、目は座っていた。うわー！誰のものかわからない悲鳴と同時に、俺たちは一斉に振り返り走った。頭は真っ白で、体が勝手に最善の行動をとったような感じだった。互いを見合わす様子もなく、それぞれが必死で柵へ向かった。柵が見えると一気に飛びかかり、急いでよじ登る。上まで来たらまた一気に飛び降り、すぐに入り口へ戻ろうとした。だが混乱しているのか、 A がうまく柵を上がれず、なかなかこっちへ来ない。 A、 早く。おい、早くしろよ。 A を待ちながら、俺と B はどうすりゃいいのかわからなかった。なんだよあれ、なんなんだよ。知らねえよ、黙れ。みんな完全にパニック状態だった。その時、凄まじい大音量で鈴の音が鳴り響き、柵が揺れ出した。なんだ？どこからだ？俺と B はパニック状態になりながらも周囲を確認した。入り口とは逆、山へ向かう方角から鳴り響き、近づいているのか、音と柵の揺れがどんどん激しくなってくる。やばい、
やばいやばい。まだかよ。早くしろよ。俺たちの言葉が余計に A を混乱させていたのは分かってはいたが、せかさないわけにはいかなかった。A は無我夢中で必死で柵をよじ登った。A がようやく登り切ろうかというその時、俺と B の視線はそこになかった。ガタガタと震え、体中から汗が吹き出し、声を出せなくなった。それに気づいた A も柵の上から俺たちが見ている方向を見た。山の方角にずらっと続く柵を伝った先、しかもこっち側にあいつが張り付いていた。顔だけかと思ったそれは裸で上半身のみ。右腕、左腕が3本ずつあった。それらで器用に網と有刺鉄線を掴んで、いっと口を開けたまま、巣を渡る雲のようにこちらへ向かってきていた。とてつもない恐怖。A がとっさに上から飛び降り、俺と B に倒れ込んできた。それではっとした俺たちはすぐに A を起こし、一気に入り口へ走った。後ろは見れない。前だけを見据え、ひたすら必死で走った。全力で走れば30分もかからないだろうに、何時間も走ったような気分だった。入り口が見えてくると、何やら人影も見えた。おい、まさか。3人とも急停止をし、息を飲んで人影を確認した。誰だかわからないが、何人かが集まっている。あいつじゃない。そう確認できた途端に、再び走り出し、その人たちの中に飛び込んだ。おい、出てきたぞ。まさか、本当にあの柵の先に行っていたのか？おい、急いで奥さんに知らせろ。集まっていた人たちはざわざわとした様子で俺たちに駆け寄ってきた。なんて話しかけられたかすぐにはわからないぐらい、3人とも頭が真っ白で放心状態だった。そのまま俺たちは車に乗せられ、すでに3時を回っていたにもかかわらず、行事の時とかに使われる集会所に連れて行かれた。中へ入ると、うちは母親と姉貴が来ていた。A は親父、B はお母さんが来ていた。B のお母さんはともかく、ろくに会話をしたことすらなかったうちの母親まで泣いていて、A もこの時の親父の表情は普段見たことないようなもんだったらしい。みんな無事だったんだね。本当によかった。B のお母さんとは違い、俺は母親に殴られ、A も親父に殴られた。だが、今まで聞いたことのない温かい言葉をかけられた。しばらくそれぞれが家族と接したところで、B のお母さんが
話した。ごめんなさい。今回のことは、うちの主人、ひいては私の責任です。本当に申し訳ありませんでした。本当に。と、何度も頭を下げた。子供の前で親がそんな姿を晒しているのは、やっぱり嫌な気分だった。もういいだろう、奥さん。こうしてみんな無事だったんだから。そうよ、あなたのせいじゃない。この後、ほとんど親同士で話が進められ、俺たちはポカンとしていた。時間が遅かったのもあって、無事を確認し合って終わりっていう感じだった。この時は何の説明もないまま解散した。一夜明けた次の日の昼ごろ、俺は姉貴に叩き起こされた。目を覚ますと、昨夜の続きかと思うぐらい姉貴の表情がこわばっていた。なんだよ。B のお母さんから電話。なんかやばいことになってるよ。受話器を受け取り電話に出ると、すごい剣幕で叫んできた。B が B がおかしいのよ。昨夜あそこで何をしたの？柵の先へ行っただけじゃなかったの？とても会話になるような雰囲気ではなく、一旦電話を切って、俺は B の家へ向かった。同じ電話を受けたらしく、A も来ていて、二人で B のお母さんに話を聞いた。話によると、B は昨夜家に帰ってから急に両手両足が痛いと叫び出した。痛くて動かせないということなのか、両手両足をピンと伸ばした状態で倒れ、その体勢で痛い、痛いとのたうち回っていたらしい。お母さんが何とか対応しようとするも、痛えよと叫ぶばかりで意味がわからない。必死で部屋までは運べたが、ずっとそれが続いているので、俺たちはどうなのかと思い電話をしてきたということだった。話を聞いてすぐ B の部屋へ向かうと、階段から叫んでいるのが聞こえた。痛えよ、痛えよと繰り返している。部屋に入ると、やはり手足はピンと伸びたままのたうち回っていた。おい、どうした？しっかりしろ。どうしたんだよ。俺たちが呼びかけても、痛えと叫ぶだけで目線すら合わせてくれない。どうなってんだ。俺と A は何が何だかさっぱりわからなかった。一度お母さんのところに戻ると、さっきとは打って変わって静かな口調でこう聞かれた。あそこで何をしたのか話してちょうだい。それで全部わかるの。昨日あそこで何をしたの？何を聞きたがっていたのかはもちろん分かってはいたが、
答えるためにあれをまた思い出さなければいけないのが苦痛となり、うまく伝えられなかった。あれを見たっていうのが大部分を占めてしまっていたせいで、何が原因かってのがすっかり置いてけぼりになってしまっていた。何を見たかではなく、何をしたかと尋ねる B のお母さんは、それを指摘しているようだった。B のお母さんに言われ、俺たちはなんとか昨夜のことを思い出し、原因を探った。何を見たかなら、俺たちも今の B と同じ目に遭っているはず。だが、何をしたか、でも、あれに対してほとんど同じ行動だったはずだ。箱だって俺たちも触ったし、ペットボトルみたいなのも一応俺たちも触っている。あとは、用事。二人とも気づいた。用事だ。あれには B しか触っていないし、形もずらしちゃってる。しかも元に戻してない。俺たちはそれを B のお母さんに伝えた。するとみるみる表情が変わり、震え出した。そしてすぐさま棚の引き出しから何らかの紙を取り出し、それを見ながらどこかに電話をかけた。俺と A は様子を見守るしかなかった。しばらくどこかと電話で話した後、戻ってきた B のお母さんは震える声で俺たちに言った。あちらに伺う形ならすぐにお会いしてくださるそうだから、今すぐ帰って用意しておいてちょうだい。あなたたちのご両親には私から説明しておくわ。何も言わなくても準備してくれると思うから。あさってまたうちに来てちょうだい。意味不明だった。誰に会いにどこへ行くって。説明を求めてもはぐらかされ、すぐに帰らされた。一応二人ともまっすぐ家へ帰ってみると、何を聞かれるでもなく、必ず行ってきなさいとだけ言われた。意味が全くわからんまま、二日後に俺と A は B のお母さんと三人である場所へ向かった。B は前日にすでに連れて行かれたらしい。ちょっと遠いのかなぐらいだと思っていたが、町どころか県さえ違う。新幹線で数時間かけて、さらに駅から車で数時間。絵に描いたような深い山奥の村まで連れて行かれた。その村のまたさらに外れの方、ある屋敷に俺たちは案内された。でかくて古いお屋敷で、離れや蔵なんかもあるすごい立派なもんだった。B のお母さんが呼び鈴を鳴らすと、おっさんと女の子が俺たちを出迎えた。おっさんの方はその筋みたいな柄の悪い感じで、スーツ姿。女の子は俺たちより少し年上ぐらいで、白装束に赤い袴、いわゆる
巫女さんの姿だった。挨拶ではどうやら巫女さんのおじらしい。おっさんは普通によくある名字を名乗っていたんだが、巫女さんは葵勘定というよくわからない名を名乗っていた。名乗ると言っても一般的な認識とは全く違うものらしい。よくわからんが、要するに彼女の家の素性は一切知ることができないってことみたい。実際俺たちはその家や家族たちについて何も知らないけど、とりあえずここでは見やすいように葵って書くわ。ただ広い屋敷に案内され、わけもわからんまま物々しい雰囲気で話が始まった。息子さんは今安静にさせてますわ。この子らが一緒にいた子ですか？はい、この三人であの場所へ行ったようなんです。そうですか。君ら、わしらに話してもらえるか？どこに行った？何をした？何を見た？できるだけ詳しくな。突然話を振られて戸惑ったが、俺と A はなんとか詳しくその夜の出来事をおっさんたちに話した。ところが用事のくだりで、こら、今なんつった？といきなりドスの効いた声で言われ、俺たちはますます状況が飲み込めず混乱してしまった。はい。てめえら、まさかあれを動かしたんじゃねえだろうな。身を乗り出し、今にも掴みかかってきそうな勢いで怒鳴られた。すると葵がそれを制止し、蚊の鳴くようなか細い声で話し出した。箱の中央、小さな棒のようなものがある形を示すように置かれていたはずです。それに触れましたか？触れたことによって少しでも形を変えてしまいましたか？動かしてしまいました。形もずれちゃってたと思います。形を変えてしまったのはどなたか覚えていらっしゃいますか？触ったかどうかではありません。形を変えたかどうかです。俺と A は顔を見合わせ B だと告げた。するとおっさんは身を引いてため息をつき、 B のお母さんにこう言った。お母さん、残念ですがね、息子さんはもうどうにもならんでしょう。わしは詳しく聞いてはいなかったが、あの症状なら他の原因も考えられる。まさかあれを動かしていたとは思わなかったんでね。そんな。それ以上の言葉もあったんだろうが、 B のお母さんは言葉を飲み込んだような感じでしばらくうつむいていた。口には出せなかったが、俺たちも同じ気持ちだった。 B はもうどうにもならんってどういう意味だ？一体
何の話をしてんだ。そう問いたくても声にできなかった。俺たち三人の様子を見て、おっさんはため息混じりに話し出した。ここでようやく俺たちが見たものに関する話がされた。俗称はなりじゃら、なりだら、カンカンじゃら、カンカンだらなど、知っている人の年代や家柄によって呼び方はいろいろあるらしい。現在では一番多い呼び方は単にだら。おっさんたちみたいな特殊の家柄ではカンカンだらの呼び方が使われるらしい。もはや神話や伝説に近い話。人を喰らう大蛇に悩まされていたある村の村人たちは、神の子として様々な力を代々受け継いでいた。ある巫女の家に退治を依頼した。依頼を受けたその家は、特に力の強かった一人の巫女を大蛇討伐に向かわせた。村人たちが影から見守る中、巫女は大蛇を退治すべく懸命に立ち向かった。しかし、わずかな隙を突かれ、大蛇に下半身を食われてしまった。それでも巫女は村人たちを守ろうと様々な術を使い、必死で立ち向かった。ところが、下半身を失っては勝ち目がないと決め込んだ村人たちは、巫女を生贄にする代わり、村の安全を保証してほしいと大蛇に持ちかけた。強い力を持つ巫女を疎ましく思っていた大蛇は、それを承諾。食べやすいようにと村人たちに腕を切り落とさせ、だるま状態の巫女を食らった。そうして村人たちは一時の平穏を得た。後になって巫女の家の者が思案した計画だったことが明かされる。この時の巫女の家族は6人。異変はすぐに起きた。大蛇がある日から姿を見せなくなり、襲う者がいなくなったはずの村で、次々と人が亡くなっていった。村の中で、山の中で、森の中で、亡くなった者たちは皆右腕、左腕のどちらかがなくなっていた。18人が死亡。巫女の家族6人を含む。生き残ったのは4人だった。おっさんと葵が交互に説明をした。これがいつからどこで伝わったのかはわからんが、あの箱は一定の周期で場所を移して供養されてきた。その時々によって管理者は違う。箱に家紋みてえのがあったろ。ありゃ今まで供養の場所を提供してきた家々だ。うちみてえな家柄のもんで、それを審査する集まりがあってな。そこで決められている。稀に自ら志願してくるバカもいるがな。管理者以外にはカンカンダラに関する話は一切知らされない。付近の住民には曰くがあるってことと、万が一の時の
相談先だけが管理者から伝えられる。伝える際には相談役、つまりわしらみたいな家柄のもんが立ち会うから、それだけで曰くの意味を理解するわけだ。今の相談役はうちじゃねえが、至急っていうことで昨日うちに連絡が回ってきた。どうやらおととい B のお母さんが電話をしていたのは別のとこらしく、話を聞いた先方は B を連れてこの家を訪ね、話し合った結果、こっちに任せたらしい。B のお母さんは、俺たちがあそこに行っていた間に、すでにそこに電話をしていて、ある程度詳細を聞かされていたようだ。基本的に山もしくは森に移されます。ご覧になられたと思いますが、6本の木と6本の縄は村人たちを、6本の棒は巫女の家族を、四隅に置かれていた壺は生き残られた4人を示しています。そして6本の棒が成している形こそが巫女を表しているのです。なぜこのような形式が取られるようになったのか。箱自体に関してもいつからあのようなものだったか、私の家を含め今現在では伝わっている以上の詳細を知る者はいないでしょう。ただ、最も語られている説としては、生き残った4人が巫女の家で怨念を鎮めるためのありとあらゆる事柄を調べ、その結果、生まれた独自の形式ではないかということらしい。柵に関しては、鈴だけが形式に従ったもので、網とかはこの時の管理者によるものだったらしい。うちのもんでカンカンダラを払ったのは過去に何人かいるがな。その全員が2、3年以内に亡くなってんだ。ある日、突然な。ことを起こした当事者もほとんど助かっていない。それだけ難しいんだよ。ここまで話を聞いても、俺たち3人は完全に置いてかれてた。きょとんとするしかなかった。だが、事態はまた一変した。お母さん、どれだけやべえもんか、なんとなく分かったでしょ。さっきも言いましたが、棒を動かしてさえなければ、なんとかなりました。しかし、今回はダメでしょうな。お願いします。なんとかしてやれないでしょうか。私の責任なんです。どうかお願いします。B のお母さんは引かなかった。一遍たりともお母さんのせいだとは思えないのに、自分の責任にしてまで頭を下げ、必死で頼み続けていた。でも泣きながらとかではなくて、何か覚悟をしたような表情だった。なんとかしてやりてえのはわしらも同じです。しかし棒を動かした上であれを見ちまったんなら、お前らも見たんだろ。お前らが見たのが大蛇に食われたっつう巫女だ。下半身も見たろ。それであの形の意味が
わかっただろう。え？俺と A は言葉の意味がわからなかった。下半身？俺たちが見たのは上半身だけのはずだ。下半身っていうのは、上半身なら見ましたけど。それを聞いて、おっさんと葵が驚いた。おいおい、何言ってんだ。おめえら、あの棒を動かしたんだろ。だったら、下半身を見てるはずだ。あなた方の前に現れた彼女は、下半身がなかったのですか？では、腕は何本でしたか？腕は6本でした。左右3本ずつです。でも、下半身はありませんでした。俺と A は互いに確認しながらそう答えた。すると急におっさんがまた身を乗り出し、俺たちに詰め寄ってきた。間違いねえのか？本当に下半身を見てねえんだな。はい、見ていません。おっさんは再び B のお母さんに顔を向け、ニコッとしてこう言った。お母さん、なんとかなるかもしれん。おっさんの言葉に B のお母さんも俺たちも息を飲んで注目した。二人は言葉の意味を説明してくれた。巫女の怨念を浴びてしまう行動は二つあります。やってはならないのは巫女を示すあの形を変えてしまうこと。見てはならないのはその形が表している巫女の姿です。実際には棒を動かした時点で終わりだ。必然的に巫女の姿を見ちまうことになるからな。だが、どういうわけか、おめえらはそれを見ていない。動かした本人以外も同じ姿で見えるはずだから、おめえらが見てないなら、あの子も見てないだろう。見てないっていうのは、どういう意味なんですか？俺たちが見たのは、巫女本人であることには変わりありません。ですが、カンカンダラではないのです。あなた方の命を奪う意志がなかったのでしょうね。カンカンダラではなく、巫女として現れた。その夜のことは、彼女にとってはお遊戯だったのでしょう。巫女とカンカンダラは同一の存在であり、別の存在でもあるということらしい。カンカンダラが出てきてねえなら、今あの子を襲っているのは、葵が言うように、お遊び程度のもんだったんだろうな。わしらに任せてもらえば、長期間にはなるが、何とかしてやれるだろう。緊迫していた空気が、初めて和らいだ気がした。B が助かると分かっただけで十分だったし、この時の B のお母さんの表情は本当にすごかった。この何日かでどれだけ B を心配していたか、その不安とかが一気にほぐれたような、そういう笑顔だった。
それを見て、おっさんと葵も雰囲気が和らぎ、急に普通の人みたいになった。あの子は正式にわしらで引き受けますわ。お母さんには後で説明させてもらいます。お前ら二人は一応葵に払ってもらってから帰れ。今後は怖いもの知らずもほどほどにしとけよ。この後 B に関して少し話をした後、お母さんは残り、俺たちはお祓いをしてもらってから帰宅した。この家の決まりだそうで B には会わせてもらえず、どんなことをしたのかもわからなかった。転校扱いだったのか在籍してたのかは知らないが、これ以来一度も見ていない。まあ死んだとかいうことはなく、すっかり更生して今はちゃんとどこかで生活しているそうだ。ちなみに B の父親は一連の騒動に一度たりとも顔を出してこなかった。どういうつもりかは知らないが、俺と A も割とすぐ落ち着いた。理由はいろいろあったが、一番大きかったのはやっぱり B のお母さんの姿だった。ちょっとした後日談もあって、多分一番大変だったはずだ。母親ってのがどんなもんなんか考えさせられた気がした。それにこれ以来うちもんとこも親の方から少しずつ接してくれるようになった。そういうのもあって自然とバカはやらなくなった。一応他に分かったこととしては、特定の日に集まっていた巫女さんは相談役になった家の人。カンカンダラは危険だと重々認識されていながら、ある種の神に似た存在にされている。大蛇が山だか森だかの神だったらしい。それで年に一回神楽を舞ったり祝詞を奏上したりするんだと。あと俺たちが森に入ってから音が聞こえてたのは、カンカンダラは柵の中で放し飼いみたいになっているかららしい。でも六角形と箱のあれが封印みたいになっているらしく、棒の形や六角形を崩したりしなければ姿を見せることはほとんどないそうだ。供養場所は何らかの法則によって山や森の中の限定された一部分が指定されるらしく、入念に細かい数字まで出して範囲を決めるらしい。基本的にその区域からは出られないらしいが、柵などで囲んである場合は俺たちが見たみたいに外側に張り付いてくることもある。分かったのはこれぐらい。俺たちの住んでいるところからはもう移されたっぽい。二度と行きたくないから確かめてはないけど、一年近く経ってから柵の撤去が始まっていたから、多分今は別の場所にいるんだろうな。